皆さんこんにちは。今日も最新のウクライナ情勢について、公開情報をコンパクトにまとめて地図を使って、いち早くわかりやすくお届けします。よろしくお願いします。チャンネル登録して通知をオンにすると、動画公開時に連絡が来ます。過去の動画も再生リストから合わせてご覧ください。ウクライナ情勢。ロシアがキーウに侵攻してから943日となりました。まずは全般的な事柄です。ウクライナ軍の参謀本部の最新の発表によると、ロシア軍の損失は、兵士1330名、戦車16両、装甲戦闘車30両、砲81門、多連装ロケット2両、ドローン71機、その他車両80両となっています。戦線全体では、1日で163回の地上戦の報告がありました。そして、視覚的に確認できるウクライナ軍の装備の喪失数とロシア軍の喪失数の比率は、昨日と同じ1対 2.4 で、ウクライナ側の喪失数に比べ、ロシア側はその 2.4 倍になります。ロシア側の損失は、歩兵戦闘車が全体の3分の1を占め、次いで戦車、装甲戦闘車が多く、積極的に攻勢を仕掛けています。反対に、ウクライナ側はスターリンクのアンテナ、民生用のバン、ピックアップが目立ち、これもロシア軍が攻勢を始めていることを示唆しています。ウクライナ情勢に関するニュースを厳選して、簡単にお伝えします。YouTube のチャプター機能で必要なところを見ることもできます。1番目。昨日の動画でお伝えしたロシアのサルマト大陸間弾道ミサイルの発射失敗ですが、発射前と失敗後の衛星画像が入ってきました。ミサイルは地下のミサイルサイロで爆発しました。地表には大きなクレーターができ、周囲のコンクリートが跡形もないことから、その爆発の大きさを物語っています。このミサイルの射程は1万1000キロ、弾頭重量は10トンになるとのことで、マッハ20という極超音速で飛行し、ロシアメディアは、かつて10発あればアメリカ全国民を消滅させる威力があると明らかにして話題になりました。サルマトは昨年9月に実戦配備されていますが、並行して試験も行われています。これまでの試験では4回失敗し、おととし1度だけ成功したとされています。この背景には、ロシアでは最近、核による恫喝を強めていて、今回の発射はその一環となるはずでした。9月14日には、ロシア国会員のコレスニク議員が、ロシアで核爆弾を落とせば、国民はもっと真剣に考えるようになるかもしれないと発言し、国民の危機感を高めるために、自国に核ミサイルを投下することを提案しました。2番目。ウクライナのウメロフ国防大臣は、ウクライナのテレビのインタビューに応じ、ウクライナは、グリペンとユーロファイターの供与について、現在各国と協議していると述べました。大臣はその理由として、今年はパイロットの訓練とインフラを作ることに重点を置き、F16 を受け取った。一方、ロシアは300機の航空機と300機のヘリを使ってウクライナを攻撃している。今後は制空権の確保が重要で、そのため我々はさらに多くの戦闘機を必要としていると指摘しました。ウクライナでは今年中に追加の F16 がデンマークから15機程度届く予定で、これに加え地上攻撃能力を強化した最初のミラージュ2000も今年中に届くと言われています。3番目。最近の原油価格の下落により、ロシア中央銀行は来年中に国民福祉基金が枯渇する可能性があると指摘しました。国民福祉基金とは、ロシアの石油収入をプールしておくもので、ウクライナ戦争による財政赤字を補ってきました。ウクライナ戦争が始まってから半減し、今年末の残高は4兆ルーブルの予測となっています。ロシア中央銀行は
今年の8月に資金枯渇の可能性を指摘していましたが、最近の原油価格の下落が拍車をかけているとのことです。報道やドイツのナウディット氏の SNS の投稿などでは、原油価格が60ドルを下回ると、今年中に使い果たしてしまう可能性があるとのことです。ロシアの経済アナリストのネスミアン氏によると、ロシアの財政が資金不足で危機的状況に陥れば、政府は国民の預金を差し押さえ、預金の引き出しを生活に必要な最低限度に制限するだろうと分析しました。それでは、各地域の戦況です。戦況の変化のあるところを中心にお伝えします。その変化は、大画面でフルスクリーン表示にしていただくと、日付とともに追いかけることができます。説明にあたり、海外での出来事を参考に、ルジアンやルシアン軍など YouTube 用に最適化した表現でお送りしますのでご了承ください。北東部クルスク方面、ハルキウ方面。8月6日にウクライナ軍がクルスクに侵攻してから47日となりました。クルスク方面。作戦に影響を与えるクルスクの天気は晴れ。最低気温7度、最高気温23度。今日の天気予報は曇りとなっています。次第に気温が下がり、その後天候が悪化していく季節になりました。この方面では、ルシアン軍の反撃作戦が秒読み段階となっている可能性が高く、双方の活動は低調で戦況図に変更はありませんが、グルジボ方面でルシアン軍の第76空挺師団のクリー司令官が乗った車がウクライナ軍の FPV ドローンにより破壊され、地獄に召されたとの情報があります。この部隊はルシアン軍でも特に精鋭部隊と言われ、もともとザポリージャ戦線のロボチネ周辺に投入されていました。現在はクルスクに配置された後、副官のミハイロフが8月29日に召され、その際、クリー司令官も同じ車に同乗していましたが、奇跡的に生き延びたとのことです。ハルキウ方面。この方面で、ルシアン軍は、ボフチャンスクで攻撃を行いましたが、ウクライナ軍が撃退しました。フリボケ方面。反対に、フリボケのウクライナ軍は、位置情報付きの映像によると、市街地の東の森林地帯で、森の妖精を召喚し、境界森林を焼いて帰りました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍のハニーバジャー大隊のもので、地図で示した場所の様子となっています。戦況図に変更はありません。北東部ルハンスク州方面。東部チャシフヤール方面。クピャンスクからチャシフヤール方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、クピャンスク方面で7回、スバトベクレミンナ戦で28回、シベルスク周辺は1回、チャシフヤール周辺で11回、トレツクの方向に12回攻撃を行いました。クピャンスク方面。クピャンスクの南東にあるキスリフカでは、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍が反撃を行い、地図で示した森林境界を奪還しました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍のコントラグループのもので、地図で示した場所の様子となっています。この境界森林を、ルシアン軍の占領地からウクライナ軍が一部奪還したとして戦況図を更新しました。シベルスク周辺。ベルホノカミアンスケの東にある陣地では、位置情報付きの映像によると、ルシアン軍が攻撃を仕掛け、一旦は陣地を占領しましたが、ウクライナ軍が反撃を行った結果、ルジアンが投降し、陣地は防衛されました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の K2 大隊のもので、地図で示した場所で投降し、味方の砲撃に遭いながら、ウクライナ軍陣地に向かうルシアン兵の様子となっています。この陣地は、4月にウクライナ軍が一旦奪還したところですが、再度係争地に戦況図を更新しました。チャシフヤール方面。チャシフヤールの北にあるザリズニアンスケでは、未確認の情報ですが、ウクライナ軍は
この付近の陣地を2平方キロほど奪還したとの情報があります。ザリズニアンスケは、バフムト攻防戦で支配が入れ替わる激戦地でしたが、3月以降はほとんど戦況は動いていませんでした。こちらは、詳細が判明したらまたお知らせします。トレツク方面。ニューヨークの北では、昨日の動画で、ウクライナ軍が戦車を使って反撃したことをお伝えしましたが、同じ情報で、ウクライナ軍の最前線はこの場所になるため、その後方にあたる地図で示したため池の周辺は、ロシア軍が占領したとして戦況図を更新しました。面積は 3.5 平方キロほどになります。南東部ドネツク州、ポクロフスク、クラホフブレミフカ方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、ポクロフスク方面で28回、クラホフ方面では25回、ブレミフカ方面で9回攻撃を行いました。ロシア軍は次第に攻撃の中心をポクロフスクからブフレダールに移してきています。ポクロフスク方面。この方面はウクライナ軍の守りが固く、ロシア軍の前進ペースはかなり遅くなりました。1番目。そのうち、ノボオレクサンドリフカの北の郊外では、位置情報付きの映像によると、地図で示した境界森林に森の妖精が訪れ、ここでもルジアンを焼いて消えていきました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第110機械化旅団のココナッツグループのもので、地図の場所の様子となっていて、この場所が最前線となっていることがわかります。戦況図では、ロシア軍の占領地域をわずかに縮小させました。2番目。西側正面のミハイリフカでは、ルジアンが線路の東側に浸透して前進しようと試みています。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第15カラダグ特殊部隊のもので、地図の場所にいるルジアンを観察しているところとなっています。戦況図では、この場所までルジアンが前進したとして戦況図を更新しました。3番目。ウクラインスクでは、未確認の情報によると、ロシア軍が前進し、ノボフロデフスカ第2鉱山を占領したとの情報があり、その範囲を係争地の拡大として戦況図を更新しました。この方面のロシア軍は、セリドベ攻略に向け、正面突撃と包囲の両方の動きを見せています。それ以外については、ロシア軍の攻撃は小規模なものになり、ウクライナ軍が撃退し、戦況図に影響のある情報はありませんでした。クラホフ方面。昨日はこの方面で戦況の変化がありましたが、今日はロシア軍の攻撃はウクライナ軍が撃退し、戦況図に変更はありませんでした。ブレミフカ方面。この方面では、ルジアン軍はブフレダールの包囲と占領に向けて攻撃を行っています。長らく、ロシア軍の攻撃を撃退し続け、要塞として存在し続けたブフレダールですが、今回は直接攻撃でなく、周辺から包囲するという作戦に出ています。1番目。位置情報付きの映像によると、ルジアン軍は、ブフレダールに多連装ロケットを確認できるだけで10発程度撃ち込んで、ウクライナ軍の動きを封じ、その後、ボジャネとブフレダールの間を抜けるように、2軸の車列渋滞で攻撃を行いました。この攻撃に対し、ウクライナ軍が応戦し、ロシアン軍は、確認できるだけで BMP 歩兵戦闘車9両、MTLB 装甲戦闘車4両、軍用トラック1両、タイガー M 装甲車3両の大損害を出して撃退されました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第72機械化旅団のもので、地図の付近の様子となっています。攻撃は撃退されましたが、その様子から、ルジアン軍は、畑1枚程度占領地を増やしたとして、戦況図を更新しました。また、未確認の情報では、ロシアン軍は、ブフレダール鉱山の北、ブフレダールの南の住宅地を占領したとする情報もあり、その範囲は、係争地の拡大として戦況図を更新しました。2番目。また、パブリフカの北西側でも、
位置情報付きの映像によると、昨日の動画の東でロシア軍が攻撃を行い、こちらも前進しました。ご覧いただいているのはロシアン側のもので、地図で示した場所で兵士を展開させ、車両だけが帰還するロシアン軍の様子の一部となっています。この場所までロシアン軍が前進したとして戦況図を更新しました。3番目。スタロマイオルスクでは、位置情報付きの映像によると、ルジアンがウクライナ軍の防衛線を突破して北上し、攻勢を仕掛けています。ご覧いただいているのはロシアン側の映像で、バイクに乗ったルジアンが前進し、地図で示した場所まで到達してからそのまま帰ってくる様子の一部となっています。この場所は、ウクライナ軍の反転攻勢で奪還したところでしたが、係争地に戦況図を更新しました。後方地域。ロストフでは、変電所にドローン攻撃があったとの情報があるほか、クリミアのセバストポリ付近で防空が作動している報告があり、大規模な爆発があるとの情報があります。また、ジャンコイでも爆発の報告があり、クリミア半島に大規模な攻撃が行われている可能性があります。詳細がわかりましたらまたお知らせします。南部ザポリージャ州、南部ヘルソン州。この方面で、ルジアンはザポリージャ方面で4回、ドニプロ川の三角地帯で不特定の回数の攻撃を行いましたが、これらの攻撃はウクライナ軍が撃退し、戦況図に変更はありませんでした。今日は以上です。戦況の分析やニュースの感想、最新情報など、ぜひコメント欄にお寄せください。最後に、視聴者様にお願いがあります。このチャンネルにはサブチャンネルがあります。また、関連する Twitter、ノート、Telegram、ニコニコ動画があります。普段はこのチャンネルで発信していますが、他の例を見ますと、何かあった時は、これらのメディアで視聴者様にお知らせすることがあるかもしれませんので、ぜひ、どれか一つでもチャンネル登録、フォローの方をお願いします。リンクは概要欄にあります。ご視聴いただきありがとうございました。